皆さんお元気ですか？牧師 YouTuber の菅野直樹です。出前牧師菅チャンネルにようこそお越しくださいました。どうぞお入りくださり、最後までご視聴お願いいたします。グッドボタン、またチャンネル登録、またベルマーク押していただいて、引き続きまた見ていただけましたら嬉しいです。本日4月11日木曜日、人生の旅のガイドという題でお話をいたします。聖書は私たちは旅人であり帰流者であると教えます。つまり人生というものを旅に例えるわけです。そして私たち人間は旅人だ。そして旅のガイドは神様です。私は旅のガイドをすることが好きです。バスに乗って、またたくさんの人を乗せてですね、観光連れてってあげる、案内する。そしてね、みんなが喜んでいる姿を見るとね、本当にああ来てよかったな、ボランティアですけどね、お仕事じゃないですけど、そういうことを思います。でも時々ですね、難しい人がいるんですね。旅先でね、食事が高すぎるとかね、帰りの時間はどうだとか、あっち行ってくれ、あんなとこ行かなきゃよかったとかね、まあ、いろいろ疑問を挟んで苦情を言ってくる人がいる。まあその人にはですね、一日の全てのそのスケジュールがうまく伝わっていなかったのかもしれません。あるいは天気が悪くなって予定を変更するってこともありますよね。で、まあその地域でね、何が高いか安いかなど、まあそういうこともね、高いって言われてもね、その地域全部が高いっていうこともあるんですよね。まあその人が不安になることもわかります。まあ私たちもですね、神様というガイドに対していろいろとこう心配をしたり、いろいろと口を挟んだりね、安心してついていかない、腹を立てたりすることもあるかもしれません。神様は苦労が絶えないだろうと思います。皆さん、旅っていうのはね、思い通りにいかないから楽しいんですよね。裏を返せば不安を感じるというのが旅です。私たちの人生の旅のガイドである神様と相談し、思い通りにいかないその旅も楽しんでいきましょう。ガイドである神様を信頼して生きていく。まあ人生がもし80年だとしたらね、80年×365は29,200日、ウルード氏を入れると29,220日です。まあ現在私はですね、19,000ぐらい過ぎましたでしょうかね。あと10,000日、いやでもね、可能ならあと24,000日、神様というそのガイドに従って歩んでいきたいな。皆さん、神と共に歩む10,000日は20,000日、50,000日、100,000日、1,000,000日、いや365億日にもなるのです。まあ、つまりですね、永遠ですよね、神と共に歩むということは。第2ペテロ3の8、愛する人たち、あなた方はこの一時を見落としてはいけません。すなわち主の前では一日は千年のようであり、千年は一日のようです。なんと質的にも量的にも神と共に歩む人生っていうのはとっても偉大で素晴らしい、豊かなんです。神様がガイドですから、全知全能で全部を知っていて何でも してくれる。そのイエス様はこう約束されました。見よ、私は世の終わりまでいつもあなたと共にいる。主の導き、昼は雲の柱、夜は火の柱でイスラエルを導いたように、神は私たちを導かれます。主の導きの中を私たちは進む。主の臨在を仰いで進み続ける。昼は雲の柱で、夜は火の柱で、主は私たちを導く。主は私たちの前を進みゆく。昼も夜もいつまでも。
最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。その時までごきげんよう。さよなら。